はじめまして、バーグースと申します。自分はね、ここ BBC 何回か立たせてもらってるんだけど、このバーグースで出ることは今日初めてでございます。サウンドオブハンドフル、企画で、出させていただいてね、もう最高ですね。今年一発目ですから。でね、ありがとうございます。で俺なんかね、今日これずっと BBC 出たかったんだけど、訳がありまして、ここはビートルズの聖地ということで、俺たちね、ビートルズの色が濃いんです。これからビートルズ続きますんで、ちょっと違うんだな、ビートルズってことなしね。だいぶいじくってやるから。そんなわけで今日は最後までよろしくお願いします。
始めましょうか。ベースしげちゃん、ドラム、なんか一部の人にはそう言われてるってんで、そう言ってくれって言われました。ようさまはいはいはい。よいつでいいんだ。ギターボーカルシュートをします。はい。Take a party, you can celebrate anything you want. Yeah, celebrate anything you want. Oh, through a low, you can penetrate and place it all. Yeah, you can penetrate and place it all. Sing you are ready, sing you are. Rolling Stone, imitate one you know, imitate one you know. Told you so. Everything's got to be just like you wanna do. Be cold.ありがとうございます。次はね、同等の激しい難度、俺たちもうすぐ3回目の成人式がそろそろ迎える年もはい、なんとお送りいたします。
見てないでちょっと待ってね。ちょっと待つんかい。ここで待たないと困るんだよしげちゃん、その間じゃあちょっとつなぎで。しげちゃんつなぐの？ボーカルのしゅうちゃんすごいメンバー思いで、何をいきなりだいつもセットリストをプリントしてくれるんですよ。それだけなぜか今日はこんな小さいんです。見えねえんだよな。老眼でね、ほとんどちょっとね、サイズ選択間違えちゃったんだよね。しかも老眼でほとんどみんな見えてる。メンバー重いだろすごくそれ見えないよね。ここに置いてる。OK。
ありがとうございます。ありがとうございます。よし様。俺がやっちゃったのが分かってるんだね。ごめん。ごめんなさい。次はね、新曲なんか2回ぐらいしかやってないんでね。で曲は言わないんで始まったら「あ、そう来たか」って言ってください。Never
needs anybody have a better早いものでうちも最後の曲になってしまいました。ありがとうございます。今日は、サウンドオブハートサウンドオブなんだっけサウンドオブハートフルライブ、13回目ということで、バーグス、参加できたことを嬉しく思います。ありがとうございます。そして企画を運営してくださった、ブルースコンビーフの皆様方ありがとうございました。みんな拍手を。ありがとうございます。それからこの素晴らしい会場 BBC のスタッフと、スタッフ様と今日いらしてくれたお客様本当にありがとうございました。またお会いできることを楽しみにしております。バーグースでした。最後の曲聴いてください。最後はマネーをやります。Keep the for the better breed. I got the money. What I want, that's what I want. What I want, what I want. Your love keep me such a split.
れではおことわれましたアンコールやらせていただきます。アンコールはビートルズじゃありません。いきますよ。Wash your friend's hand. Living on the property to that you can. Keep me in danger. Keep me going strong. No one set my soul. There is a mission, nothing more.